言われて、ステイローがないって言われて。知ってるそれ。飲んでないんで。いやー、確かにこれの後にね。これさ、外に出歩けるようにしてよね。何笑ってんの？なんだろう。変でしょ、嘘でしょ。まあ、果たしてマリナがどんな行動を取るのか、それを見ていきたいと思います。かなと思うけど、いや、いいな。次はどっちなんでしょうね。いや、もっともっと上上げるって、上上げるって。そうそうそう。多いっすね。